ございます。おはようございます。メリーさん、またおきどさん、おおこてさん、カイトさん、ブルームさん、ナズベゴさん、たかゆきさん、フラベさん、ありがとうございます。吐き出して今すぐ素直になり、スカートひらにひるがえし、あたんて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 ん、うん、恋をすんなら、スカートひらにひるがえし、シンデラングレーさん、ハチさん、ありがとうございます。ナルブさんもありがとう。カズさんもありがとうございます。ティガさんもありがとう。スカートヒルみたいな、なんか今日は昨日よりも充電器が短い、こんな気分できます。今日さ、ちょっとマシになった方なんだけど、目がおかしかった。ありがとうございます。あ、テロップ、昨日さ、マピちゃんさ、やるねって言って、8時になった時にしてなかったということに昨日の夜気づいて、ごめんなさい。おつんどくさん、よろしく。どこら辺にいるかぜひ教えていただけたら。そう、申し訳ございません、申し訳ないです。おはようございます。そうなんですよ、
大変申し訳ございませんでした。楽しみにしてくださってみてください。ごめんなさい。そうですね、50分にねツイートちゃんとします。今日ごめんね、マサさん。なんか申し訳ないです。リュウくんもありがとう。ニュースケインジさん、ヤスくんさん、カカピギーさん、ヨーマイクさん、トントクーさん、ありがとうございます。クリケイさんもありがとう。ティーカーさんもありがとうございます。アヒルの仕業かもしれん。確かに、なんでアヒルやねん。怖い怖い。ハーフラック。おはよう。最近家に帰ってきて。ドラマ見たりする時があるんですけど、最近ね、今ね、1、2、3つのねドラマを掛け持ちしてるから大変なんですよ、見るので。今のところ一つだけおろそかになってる。でもね、ナピちゃんのテレビ全部撮ってるから、そう、なんか自分が見る見ないに限らず全て持ってるから、今3つ掛け持ちで見てたんだけど、さすがに今2つになっちゃってて、そう、掛け持ちだよ。目が、さよならマエストロ、そうそう、うそ、マジやった、そう、さよならマエストロ。なんかね、テレビね全部撮ってる。なんか6、その何ワンタッチ録画みたいな、それはまたちょっと違うものなんだけど、そう、だから今前さよならマエストロもうちょっと今第6話ぐらい、5話、6話ぐらいまでしか行ってなくて、やばーい。で、もう一つが、二つ目がね、不適切にも程があるっていうね、そう、昭和と令和のタイムスリップした、あの、阿部サダヲさんの物語なんですけど、そう。ひな祭りだわ、ありがとうございます。おはよう、ありがとう。ひな祭りだわ、 Thank you very much。
れたわ。え、めっちゃ面白いよね。わかる？なんかさ、ドラマなんかも欲しいんですよ。やっぱりそのバラエティももちろん、その何 見ようと思ったりとか、ちょっと流れてきたやつとか見たりするんですけど、ドラマ好きなんですよ、めちゃめちゃ。そうだから、ドラマのお仕事とかもやってみたいしね、まあ、いわゆる演技のお仕事なんですけど、そうめっちゃ好きで、ドラマなんかも欲しいな。面白いよね。え、そう、めっちゃ真似してたりとかもしますよ。こういう演技してみたいと思った時に、例えばで怒ってる表情とか苦手なんですよ。だからどういう風に怒ったらいいのかとか、カッてなった時の何だろう表情とか、なんか目をそのどのぐらい開いたらそういう風に見えるのか、ちょっとここに力が入る感じ、ここに力が入ってみたいな、なんか圧迫感欲しい感じの意味とか、ちょっとこれのめちゃめちゃ苦手です。怒ったことがないから人生で、ほぼ。カッパマキマキさん、ありがとうございます。涙の演技ですか？特別な時ですよ、涙の演技。なんか50分になったのでポストします。行きます。今日はね、ちょっとね、昨日のことも含めてポストいたします。すいません。なので皆さん、絶対に ALT も見てください。絶対に ALT も見てください。お願いします。キラキラ父さん、ありがとうございます。どうだろうね、得意なのかな。キンキンモデルフォーカニャコ見ていってみよう。またそれは何か安住の企画の時に言いますね。僕も、嬉しい。面白すぎるよね、わかる。本当に楽しい、見てて。なんか阿部サダヲさんの演技が上手すぎます。もう感動。確かに、センブリじゃねえ、やったね。来年受験生です。エイジさん、ホワイトありがとう。だよね、ほんまに怒ったりはしないかも。まるまるもりもりみんなたびもつるつるみかみか明日もち晴れるかな、やばじゃばやばじゃば。ふなおさん、ありがとう。それではね、そろそろ終わりたいと思います。大きくなったらお空に、今日の日付です。明日だっけ、間違えた。いつまででも一緒だよ。めっちゃ飛んだな。じゃんじゃんじゃん。はるはるおにみんな食べよう。つるつるみかみか明日もつ。晴れるかな、ドバジョバ。ドバドバドバ。ドバドバ。ドバドバ。大きくなったらの。結婚できるかな、それはちょっと考えとくね。ですです。
の配信を見てエネルギーチャージをしてください。おー、ナピエネルギーチャージ完了って言って、皆さんエネルギーチャージしてね。ワンツーティーフォー。朝までこの日に行きました。長い時間かけて仲良くなれたのに、わが
明日だろう。こんな制服風に満ち集まって熱の気がしたんだなんて青空を見ていた。またね、ありがとう。桜みんなで食べたばかり花びらルカスに吹かれた一枚キャッチして桜みんな